こんばんは。こんばんは。あ、話し会受付中か。こんばんは。お疲れ様です。あ、申し込みましたか？監視枠とか一時受付がおすすめです。寒い、今日も寒いですね、本当に。大丈夫ですか？私はもう手が冷え冷えでございます。今日もそう、申し込みましたか？監視枠全開放ありがとうございます。嬉しい、嬉しい。よいしょ、嬉しい。お、いいね、めっちゃいいね。いいコメントがあった。手が冷たくてコメントできない。いいね。そう、暖かくして過ごしたいけどなぜかね。そう、私は暖房をつけないという自分との戦いがありまして、まあ、こたつがあるけんね、暖かいんよ、こたつの中は。まあでも今日は配信が終わったらお風呂にでも入ろうかなって、ゆっくり入ろうかなって思うので、そうそうそう、こんばんはってね。そう、謎の修行。そう、ちょっと温泉入りたいんで、温泉の元でも入れようかなって思います。そう、お湯ためるってこと。そうそうそう、温泉の元。やっほーやっほー。電気毛布、暑いですね。でも最初はね、やっぱり体が冷えてるからいいけど、やっぱり朝起きた時は暑いですね。あったかいって感じ。そうそうそう、どこの温泉いっぱいあるんですよね。温泉がいろんな温泉がある。でも結構手に取ったものをするかも。うん、温泉の元か森の香りか柚子の香りか、いろいろあります。いろいろあるけどね。あとなんだろう、草の香り草若草の香り。ヒノキとか、ヒノキ、森系すごいいいですね。あ、そう、透明とかなんかいろいろあるよね、白とか。
そう、濁り湯とか。いいんですよね。柚子を浮かべてる。おしゃれ。おしゃれだね。浮かべてる。そりゃおしゃれだ。アヒル？そんなドラマみたいなドラマみたいなことが現実でもあるの？かわいいな。ドラマみたいな漫画みたいなことが。すごいことでございます。すごいことでございます。そうなんだ。へえ。ああ。そう、今日はあの寒っ。もうこたつから手出したらめっちゃ寒っ。イラストなんか私が解説していくという感じになって結構これが何って言われることが多かったのでね、解説していこうと思います。自分でもよくわかんないんですよね。でもそんなこと言って本当に、はい、というわけで、これネッシーさんはネッシーですネッシーさんはネッシーです。うまく描けたと思う。そう、これは海に浮かんでるからね。そう、伝説の生き物なんでしょう。で、これはヨッシーゾンビさんは、これはゾンビです。ゾンビがペンライト持ってます。達彦さんは、これは龍です。これは
龍。なんか寝てます。してミッドナイトシュガーさんは、これはなんかシュガーだからクッキーとかなんか甘いものを集めてみた。F 渋谷さんはまた、これまた急になんか名前でなんかいっぱい点々があったから、小山田なんかいろんな胸が。お米かな、お米がいっぱい。して2学期は学級委員さんはなんか次は学級委員にしようかなって考えてる人。こちら高尾ゴンヤンさんはキツネ、ゴンなんでキツネです。でバリーさんはなんか急になんかおやすみなさいって感じで、なんか寝る人。急に寝る人。で、いわちゃんはこれはお寿司を書いてて、サーヤンって呼んでます。で、なんかハート柄に書けるかなと思ったけど、ちょっと難しかったけど途中まで。頑張りました。これはサーモンで、サーモン。そう、嫌じゃないよサーモン。サーブー、まさとしさん、お誕生日おめでとう。サーヤン推しの1年にしよう。ハッピーバースデイトゥーユー、ハッピーバースデイトゥーユー、ハッピーバースデイ、ハッピーバースデイトゥーユー、Happy birthday. Happy birthday. あ、ありがとうございます。そしてユッキーさんはもう OK って感じです。そしてナリさんはなんかもうお月様を眺めてる猫やんって感じ。かわいい。で、コッペさんはコッペパン。これは袋からサーヤンって書いてある袋から飛び出した
コッペパン。で、かたむつりさんはかたつむり。どうかな、なんかちょっと胴体が出てるんですけど、からあれどんな感じだろう、こんな感じだっけ。そう、これ袋だよ、サーヤンって書いてある。でフジポンさんはなんかデコポンみかんです。ありがとう、かわいいなって。やった、デコポン。でロックオンさんはもうロックオンって感じでこれは私です、自画像。そう、サヤ狙われてる。って感じです。飛ばしてったし、そう、あ、本当だ、下の段。子さんはこれや、これ時計なんです。時計と目覚まし時計と、これはもうなんか過去に行ってるって感じで、私は誕生日が12月4日なので12と4だけ書きました。タンタンさんはなんかうんって書いて、これはこれが人で、これが車です。うん、タンタンって感じ。で、木ひあきらさんは、うん、火がいっぱい。これはこの火を見てわーって言ってて、これもほーってなってて、これもふーんってなってる。そんな感じです。で、ホタテサマーはこれはホタテの、ホタテ界の王様です。お、これは手です。手がね、ちょっと私こっちが親指でこっちが小指なんですけど、小指が一番大きくなっちゃった。これは私の手だけど、で A ちゃんはなんか名前に
クマがついてたからクマで、あのお寿司かなんやんのお寿司を持ってる。立花隼人さんはこれは動物、モコモコの動物モコモコの動物ってなんか可愛いなと思って温かみがあるので動物のモコモコの動物です。そう、耳ハートサーヤンって書いてある。なんかでセイヤンさんはなんかプロフィール画像とかが帽子だった。サーヤンって書いてある帽子をかぶらせてみた。で、タイタンさんはこれは牛でなんか牛の中身をちょっとハートにしてサーヤンって書いてみた。牛の中身、まあまあここ心の中で、マリセンさんはなんかウサギのなんかカチューシャの画像だったので、あと全部なんかサーヤンってサーヤンのなんか関連したものを持たせてるんですけど、一話です。で、みつるんさんはもういつも名前にシカつけてくれてるので、シカとお寿司で、お寿司しかないやんということで、これはシカです。お寿司持ってるシカです。お寿司しか無限。ボンちゃんはなんか画像がお城だったので、サーヤンのお城ということで、 でちょっと元気100倍です。はもち、もう結構もちもちの、もうすぐできるよっていう、ひゃーみたいな感じで、サーヤンって焦げ目もサーヤンで、
頑張ってさんはもう頑張ってって応援してくれて、さあやん、鉢巻きつけてて、これはメガホン、星がいっぱいついてるメガホンです。ありがとう。アバターかわいい。ありがとうございます。立花隼人、これです。もこもこの動物だよ。よいしょ、こんな感じでした。もう解説せずともね、でも解説せずともはちょっとこれはそうかなみたいな感じのイラストだったかもしれないけど、自分でもちょっと見ながらちょっとここ変だねっていうところはあったりして、面白かったです。ありがとうございます。意外とそう、私の画力っていうか絵力をあんまり披露する場面はなかったから、意外とこんなにイラストを載せるのは初めてなので、意外とさ、なんかそう、意外と意外となんかサーヤンらしい絵っていうのはあるのかな。そうそう、基本的にね、なんか可愛いイラスト描きたいなと思ってたので、そうです。やった、嬉しい。私本当は絵とか結構描くの好きで、ちっちゃい頃から、でも全然絵が上手くなる気配がなくてやめたんですよね。そう、紙に、なんだろう、写し絵するのが結構好きだったかもしんない。そうそうそう、でもね、そう、グッズ作るってなったらね、結構多分時間かかりそうなんだよね。書いてみたいけど、なんか本当にすぐ思いついて書ける子もいれば、全然私はね書けないよ。なんかすごく時間かかるけんさ、やけんいつもなんかコンサートのウェルカムボードとか、なんかすごいすぐセンスよく書けるメンバーいっぱいなんですけど、私は本当にペンの手が止まるくらいに全然思いつかないし、完成したやつはなんかセンスがあまりないからね。
センスのいい人になりたいと思ったけど、こんばんは。そんなことないよって言われそんなことないよって言わせてしまった。ごめん、ありがとう。そうそう、ありがとうございます。こんばんは。飛んできました。ツイートセンスありますか？ツイートね、ハッシュタグね、そっちのセンスはもしかしてあるんかな。見たことある。本当だ、なんか一気に1000人ぐらい増えた気がする。さっき3000人だったよね。寒い寒い。ペンライトカラー一緒？赤と黄色？寒い寒いよ。お、そうなんですね。キラリンさん、赤黄色ですよ私。広島パワー、おもろい。それかジャンプジャンプ、可愛らしい子でした。あら、広島出身のキラリンさんの配信から来られた方、すごい、めっちゃ可愛い名前。私も広島住みです。福岡出身だけど今はわーサーヤンです。ペンライトカラーは赤と黄色。キャッチフレーズは推ししかないやんサーヤンです。え、身長も同じ？すごっ、こんなに、え、待って、すごいね、なんか共通点こんなに、え、すごいね、なかなか出会わないよねこんなに。なんかもっとありそう。こりゃすごい、153センチって一緒だ。身長ってそんな1センチでね、その単位で一緒な人あんまいないから。あ、そうですね、血液型 B 型のいて座。ほんわかしてるの今受付。あ、そうですね、お話し会も今受付中です。STU キャラアニで検索したら出てきます。雰囲気も似てる、すごっ。話し会はなんかテレビ電話みたいに1対1でオンラインで話ができます。そういうイベントがあるのです。あ、フォローありがとう。みーぐり、あ、多分そうですね、みーぐりさんの、そうです。 STU はみーぱす。みーぱすだっけ、違うアプリなんだけどね。です。
やっほい。さやに窓、イエーイ。イエーイ。え、また1000人増えた。どういうこと？どういうこと？ねえ、あ、サイン会も、あ、サイン会もあるよ。感謝枠っていう場所からね、申し込みできます。 STU キャプテンは今村美月さんです。一期生さんの。イコラブさんからも、おお、そうなんだ、すごいすごい集結してるの、もしかして今。ツイッターとインスタもしてるので、ぜひぜひ、ぜひともぜひと。すごい。うん、サイン会中か。ここなんか集合場所になって集合場所になってる。すごいね、あらゆる人の集合場所。ひゃーひゃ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 。ふふふ。うん、そっか、見たことある、嬉しい。やった。来やすい、来やすいと思ってくれたら嬉しいですね。いつでも来てくだされ。あー、部屋がこんなに冷え切って。昨日よりも冷え冷えな気がする。あ、そうなんだ。今日サーヤンと同い年になりました。え、そうなの？今日お誕生日おめでとう、ナミフィーさん。ハッピーバースデイトゥーユー、ハッピーバースデイトゥーユー、ハッピーバースデイ。サーヤン推しの1年にしよう。毎日配信すごいです、頑張ってって。あら、ありがとうございますありがとうございます。こんばんは。ちょっと話し会参戦しますって。お、待ってます。あらあらね、今日は2人いたねえ。 STU ファンの方の名称、あ、な、今どう、ない、ないんかな、ないかな。そうだよ、これは早すぎて、早すぎて音が鳴らないの。そうやわ、金曜日生まれ。そうなの？私金曜日なの、生まれたの。めっちゃいい日やん。一番好きな曜日よ、金曜日って。
お得すぎって、あら、嬉しい。そうなんや。え、いいやん。金曜日いいやん。あーね、そんな感じよね。はあ。え、今日月曜日なん？本当だ。月曜日ってなんかあれよね。でも月曜日頑張ったらもうね、一週間早いよ。月曜火曜頑張ったらもう結構大丈夫。あ、そうですね。2月もうすぐ始まるんで、私のプライベートメールがおすすめです。いつも可愛いってありがとう。水曜日も、でも水曜日が終わったらもう木金でもう終わりだもんね。明日は大変？月締め？サヤン沼にはまってるんですか？メールね、そう、おすすめです。そう、2月1日からが特に。あ、月末のやつですか。月末はそう、いつもよりもちょっとスペシャル系のメールを送るっていうルールをね交わしたんです。今日初めて知りました。あら、ありがとう。すごい、今日初めて知った方がいる。仕事頑張れますって。あら、そう、マイルールを。4日前からハマりましたって。え？ 4 日前？何があったっけ？4日前？もうね、すごい昨日のことを何してたかわからんくなるよね。よいしょっと、肩痛い痛い。沖縄の直前。あ、特に何もないけど。ありがとう、嬉しい。特に何もないけど。嬉しい。でもそういうのがきっかけだったりするよね。へいへい、へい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 。ふん。やっぱりこんなに寒い、こんなに寒いなんて、もう寒いしか言ってない今日。何気なくね、配信見てて気になって、もう気づいたら3年間押してましたとかありますからね。申し込みしましたって。お、待ってます、待ってます。お、どうですか、沼った、沼った口だから。いや、ほんと何気なく公園行ったらハマったって、すごーい、すごいすごい、引き込まれた。
すごいな、何気なくで。何気なくって本当に強いよね。強いよ。なんとなくでもやっぱ嬉しいですね。なぜ今ではなぜこうなったのかって感じよね。あ、そうだったんだ。でもなんかそう、どっか東京の方にライブに行ったりとかねしたら、なんか配信で見たことあるみたいな、名前は知ってるなってっていう方がいたりした。そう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 、あ、なんか配信で見たことあるとかね。え、理由は、好きに理由はないということで、その理由のない好きが強いですよね。あ、そう、なんか一回そのショールームイベントのしてる時にね、一回乗り物に移動中の時に配信してたんですよ、ミュートにして。でもそれはなんかその前にマネージャーさんがなんか配信するかもですみたいな感じで、その了承を得てたんですよ、配信するっていう。で配信して終わってから、着いたので終わったら、なんか運転手の方になんか有名な方ですかって言われて、なんか全然違いますって言って、検索したら出てくるんですかとか言われて、いや、何検索しても何も出ません。てか今の配信って後から見れるんですかって言われて、いや、これはリアルタイムなのでもうどこにも乗りませんね。そう、なんか、そうなんですねって言って、はいって言って、全然有名ではありませんって言って。そう、気になる、すごい気になるって気になるよね。そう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 、いや、そんなってねえ、出てこんよ、どんな検索しても出てこんよそりゃ。わかんない、でもそうね、だって声は出してないからさ、ただ単にこう持ってさ、なんか食べたいものを見せたりとか、なんかあのなんか髪を見せるだけの配信だったから、そんなね、無音配信の時だったからさ、これはね、後から見ても、見えたとして、見たとしてもよ、多分でも謎ではあるよね、この子配信してるのかしてないのか分かんないけど、多分してるんだろうなんて。っていうことを話してました。声が落ち着くって、お、嬉しい。私結構声ちっちゃいねって言われるから。そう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 、その場でファンになったのではって。あの無音で。嘘、可愛いって身振り手振りだけでファン。そっち？
いやいやいや、それはないですよ。それはないですよ。としたら私すごいよ。サイレントでそんなすごいよ。いや、もしね、もし来られてたら本当にお世話になりましたという感じです。その説はその説はもう確かに何がきっかけなのか分かんないからね、この世界。いや、すごいわ。写真集ですか？写真集目標にしてます、今年こそ。ああ、サヤゴロウ見ましたね。サヤゴロウ見ましたっていう時々言われるよね、配信でも。あ、そう、2月5日はね、あのね、受付が終わったんですよ。最短すぎて。一番今は近くて2月23日かですね。そうです、次 BLT さんの4月号登場させていただきます。YouTube でね、企画やってるんですよ。STU ラボっていう、サヤゴロウ動物王国っていう動物とのなんか企画やってます。2月23は普通の自分の好きな感じのパジャマコーデですよ。なんで検索すればいい？高尾さやか、さやごろうとか、 STU のねチャンネル、公式のチャンネルに載ってるけど、早く次のロケ行きたいな。まだ予定にはないけど、さやごろうで出てくる。おう、そうそう、ニンニクマン出てて、あれ、ゆみりんさんのね。あ、アイドルファイルもね。そうですそうです、私もニンニクマン出たいんですよ。そう、いつかな。でもマネージャーさんにニンニクマンいいなとは言ってますよ。なんかあれ、なんかちょっと同時の共同の企画できるのかな。でも動物ってニンニクとかわかるんかな。
コラボ、ニンニクと動物の相性どうなんだろう。ちょっとどういう企画にするか。どういう合わせ方をしたらいいのか。でもキミリンさんワンちゃん好きだよね。あんこおるし。そう動物ね、そう花がいいからさ、どうしよう逃げてったら逃げてったらなんかもう理由はもうちょっと分かっちゃうっていうか、うん、そういうことってなっちゃうけど、ちょっと悲しいなちょっと悲しいな、そうなったら。でもそれちょっとロケにならないよね、そうなったらどんどん逃げてく全然触れ合えんっていうね。理由が違うとしてもよ、そうかなって思ってしまうし、見てる人もそうだろうなって思ってしまう。いやー、うーんと、あ、そうなんだ、そっかそっか。じゃあコラボじゃなくてもコラボではなくても、いや、そうだよ、見てる方はそうだよね、それはそれで、まあちょっとふってなるかな、ふふって、ちょっと 笑いにはなるか。確かにもしかしたら逆にね、なんか美味しそうな匂いと思って近寄ってきてくれるかもしんないよ、逆に。どういう話って感じ何の話って感じよね。ここまでちょっと繰り広げてみたけど、何分かにわたりとりあえずそうよ、とりあえずいろんなきっかけが、いや、ちょっと偶然とかでもそれは素晴らしいことですよねって。話をしておりましたよね。やばい。今日初めて来てくれた方、どこ行った？どこ行った？どこ？いるよ。あ、いた。ほんとこんな感じでごめんなさいねあ、いました？ちょっとこんな感じでうん、あ、暗闇が好きって、ありがとう、よくぞ残ってくれてありがとうございます。もうちょっと焦った、あ、いたいた、よかった、安心した。いつでも来てください俺も、いや、ほんと今お話し会も受付中だけどさ、
新曲がねもうすぐなので楽しみですね。そうなのか。もう私秋頃に夏祭りのあの企画でもらった花火がいっぱいあるんだけど、多分この寒さでもうしけそうだな。ピエン。いっぱいもらったのに。花火配信したかったのに。夏まで持たないかな。乾燥してるかは大丈夫。あ、いける？いける？意外と。じゃあ春とか。梅雨は越えられないかもしれないから、春は。今から？今から無理。寒い。霜取りしてないですね。もう家にもあまりいなくなっちゃったんで。私の言葉聞き取れないけど嬉しいって、そう思ってくれるけど嬉しいな。あ、そうなんだ。あ、花火で暖取ろう。花火ってさ、あったかいんかな。もうなんかあったかいんかな、花火って。近づいたら危ないけど、なんかあったかくなさそう。なんか煙が出てるのか。明日は、明日は記念日？あ、明日。待って、さ、寒いな。やけどするよ。違う、家ではしませんよ、さすがに。家ではしませんよ。わかんない。でもそう思ったらどこでするのが一番なんだろうねって思っちゃうよね。ね。さすがのね、さすがの私でもね、家ではねしません。さすがの、さすがの私でも。島においで。確かに島、しまってなんか確かに、そう、常識、常識に、常識に。ちゃんとしたところで、ちゃんとしたところで。ちゃんとしたところでしたいですけど、でもちゃんとその今年の春
でしょ、私だったらするかもなって思っちゃうよね。それは思わん。どういう意思。確かにサイヤはせんと思う。そうだね、4月8、9は6周年コンサートするっていうのもね決まってますから、あーおもろい。どんな風になるんだろうな。2日間で3公演ですからね。4月8、9で48だからさ、の日だからすごい覚えやすいね。何日やったっけってならんのよね。そう、私はなんか逆に私はその4月8日にする理由があるのかと思ってしまうけど、まだね何も知らんのよ。3月入ってから知るのか。そう、3公演なんです。当選したら初広島って、おーいいね。そう、告知、そう、お知らせはすごいね。そうでした、あっさりでした、びっくりした。私たちからお知らせがありますって感じでドーンみたいな、こちらですドーンみたいな。そう、びっくりした。なんか事前のエンジンでなんかこれを発表してください、今決まりましたって言われて、だから今決まったの、今の今みたいなって感じで。でもなんか2日間3公演するってことは知らんかったけん。そのドゥーンってやつを見てびっくりしたのはありました。なかなかないよね。そうやろ。ねえ、みんな驚いた。そうだけど、3公演あったらね全曲できそうみたいなって先輩が言った。まあ、先輩は何でも分かってます。いつもなんかねツアーじゃない、そのコンサートとかやってね全曲はできないんだよねみたいな、全曲するってなったら何日かかるみたいな
ていうこと言ったん。それが今回ね、3公演ってなったから、もしやってな、もしもしや、そうだね、もう6周年っていうことでさ、私らも3周年のコンサートじゃなくてなんか配信から参加してたから、2期ももうその周年の半分は過ごすことになってるんだと思ったらさ、ああそうなんだってなったよね。もっと後の方と思いきや結構半分も過ごしてるんだなって。あ、また来てください。そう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 、そう、歴史上半分も刻んでるんですよ。改めてそうなんですよ。すごいリンコ沼でお酒に押すしかないやんって、もうすごい PR 舞台だね。すごい PR 舞台の3人だ。どうなんだろうね、でも確かにな、半分過ごして、そう思ったら私たちは2期生として入ってきた時って先輩方は3年間4年目とかだったんよね。3年間4年目、4年間とか5年目、3年間4年目か、3年目、2年間の3年目なのかとかって思ったら、なんかやっぱすごいなと思って、今の私と同じくらいの時に2期生が24人入ってくるという、そうそう、今の私と同じぐらいと思ったらさ、なんかすごいと思って、なんかすごいよね、偉大ですよ本当。私はほんなんかもう先輩やっぱすごいなと思うことがまだまだいっぱいあるのでね、24人も新しく入ってきたらびっくりするよね。名前覚えれないよ、1万人、わお、ありがとう、わお、わお、覚えれないよ。ねえ、ふん。でも覚えるんよね、これが。これが覚えるんよね。いやすごいや。なんやかんや、いつの間にか覚えたよね。すごいな。もう始まるやん。2月1日かだっけ。3期生の子たち、わあ、何人いるんだろうね。
そうだね、興味があるってことは覚えちゃう。三期生ちゃんか、うわー、なんかすごいね。すごいな。私いろいろ思い出しますね。自分の頃思い出す。お披露目公演の時とか、毎日全然踊れんくて、踊れるようになるまで練習して、足が動かなくなってうち全身がバキバキで起きて、朝から夜までレッスンして、懐かしいよ。全然踊れんかったな。そう、朝起きた瞬間パッて目覚ましたらバキバキで動けないってなるやつ。あと最初私なんか初めて広島に来た日に暖房をつけて寝て、次の日朝起きたらめちゃめちゃ乾燥してて、喉がめっちゃ痛くてずっとマスクしてるっていう。なんかその頃ね、なんかレッスン中にマスクをつけたらダメみたいなのがあったんですよ。マスクつける人はマネージャーさんに許可をもらってくださいみたいな、そうルールがあったの。今とは逆よね。ほんとよ。そうそうそう、だからごめんなさい喉がって言って、マスクして、だって喉が痛いし、なんかそれを移したらダメやん周りに。それも怖くてさ、お披露目公演前だったから、1週間とか2週間しか時間なかったよね。そういや、なんか全てにおいて時間なかった。僕の太陽公演しますってなったのも本番の何週間前かな、2週間とか1週間、時間なかったけど。超短期間だった。そう、多分表情とかね見るためだと思うよ。そう、マスク最初の印象マスクって言ってるメンバーおるもん、時々私の。そう、やるしかないって感じよ。そう、2週間で16曲、公演で16曲だっけ、覚える。で私夕日を見ているかっていう曲がめっちゃ好きで、めっちゃ聴いてたから、それにイントロから登場できないことを知って泣いた。一人で。僕
君、太陽君、ポジション的に私途中から入る、着替えの問題で途中から入る系だったの。2番から入る、めっちゃ大好きなのに。そう、1番2番からだったから、一番イントロの方から登場できるのは8人なんで。そうだからもう泣いたもん。これ誰にも言ってないそうだから端っこで体操座りして見ながら、なんか涙なんか出てきちゃって、なんだろうこの感情みたいな。わかる？この気持ち。どうしようもないよね。でもそんなん。そうだよ。加入前いつもね帰り道聞いてたから。泣かないで。本当にさ。思い出がそうあったんです。何？乾杯タワーってありがとう。乾杯してるの？乾杯タワーありがとう。そう、体育座り、体操座り。今思えば謎よ。そう、家で練習してた、布団の上でその頃ベッドとかなくて、あの布団敷いてたから、下の階に響かないように布団の上で踊ってました。寝る前に16曲ぐらい。鏡ないけど。そうだよ、寝る前に16。でもその頃本当に食欲なくてさ、全然食べれない時期で、何もかもが。だからめっちゃ焦げてった。おでんの大根と糸こんにゃくしか食べれない日とか、お寿司を4貫6貫ぐらいしか食べれない日とか、あとは焼き芋一つしか食べれない日とかありましたね。今思えばめっちゃあっさり、あっさりヘルシー。そう、その頃はね、始まったばかりの時って何もかもがね、なんかダイレクトだったんですよ。100を全部受け止めてたからさ、楽しかったけどね。毎日楽しいし、配信とかもすごい楽しくやってたし、三角座りとか仕事帰りに聞いてたのって一緒や。うん、新しいところはね。
今やめっちゃバクバク食べてるよ。最初の1年目とか2年目はね、なかなか難しいもんですよ。じゃん、まいせんさんありがとうございます。乾杯、乾杯だわ。ありがとう。だから3期生の子もさ、そうやって同じような、私と同じような感じの子もいるのかなとか思って、いてもいなくてもなんか気にする先輩でいたいですね。うん、そうだね。そうですそうです。なんかね、できたらいいですね。お姉ちゃん、お姉ちゃん力発揮。真ん中っ子なんでね。さやかチャイルド。グッとコテイットね。落ち込むこといっぱいあるよね。そりゃあるよあるよ。最初は特に落ち込むこといっぱいあるよ。気にしちゃうよね。最初は分かんないもんね。私が分かることは教えたいですけど。そうだね、いい導きなんか悩みとかあったら、いい導きができたらいいですけどね。高橋彩香のお悩み相談、お悩み相談所、そういうお話し会してみたい。
いいアイドル、私ですか？嬉しい。高尾さやかの相談室、お話し会兼相談室、何か相談悩みとかありましたらぜひぜひ高尾先生のもとに。てかね、本当にごめんやけどさ、あのね、本当にごめんなこと言ってもいいですか？先に言っとくけど、先にごめんと言っとくけど、私1月1日だったかなに、このツイートにコメントしたものに、あの質問にメールで答えますって言って、今30日なんですよ。あともう明日しかなくて、ほんとごめんね。31個答えるわ。明日送ろうかな。じゃん、結構31個頑張って1日で答えるわ。おもろいね。忘れるわけにはいきません。そう、1月ね、結構意外とっていうか自分の予想だにしないような日々になりましてね。そう、31個答えようと思います。明日のメールちょっとびっくりするかもね。そう、結構1日になんか時々3個4個くらい答えていきたいなーって思ってたら、まさかのもう夏休みの宿題みたいになっちゃった。そう、自白した、ちゃんと約束を守る女なんで。あ、そう、かっこいい、約束を守る女。あ、でもこのね、たくさんたくさんこの質問来てたんですよね。これ、また携帯冷た。携帯冷た。びっくりしちゃう。もう、1月1日のツイートを探すことも、ちょっと。あ、あったあった。リプすごいよ、200件ぐらいあるけど。これ質問してくれてる方は私のメールを申し込んでくれてるってことですかね。なぜサワヤンが英語を話すと声が低くなるの？わかんない。まず初耳。ちょっと待って、ちょっと初耳。まあこんな感じでちょっと答えていこうと思いますけど。おもろ。今まで生きてきて一番心に響いた言葉は何ですか？なんだろうな、いっぱいありますからね。今答え答えられなかったやつ、メールで31個答えて答えれなかったやつをじゃあ配信で言おうよ。もはや、もはやね。
ろい。今の私のこの部屋の温度13度だって。冷たい？もはや外、うちは9度待ってた。9度待って、私の部屋より寒いやん。もうそんなん部屋の中でダウン着とかんと、そんなん寒いやん。いやでも9度の人がおったらさ、まだ私さあったかいんかなって。私の部屋あったかいんかなって。同じ23度、23度って、え、半袖でもいける23度って。なん体調にいい、あ、そうなんだ。体調悪いね、私13度体調悪いね、そりゃ。でも今こたつ入ってるからね、意外とね、多分体感温度はね意外と高い。いやこたつずるいよね。 13.7、 私 13.8 だから負けた。17度、あ、私勝ったわ。12.9 度、あ、負けた。おもろい。こんな争い、こんな勝ち負け、いやー、おもろい。今んとこ9度よ、9度が一番。不毛ね、不毛よ。あ、でも一番はあったかい方がいいよ、結局は。結局ね、23度が多分一番勝ってる。一番いいんだよね、適温なんだよね、適温っていうか健康的っていうか。5.3 度どこにいるの、もうどこにいるの。冷え冷えやん、冷え冷え。ダメよ、家の中にいなさい、暖を取りなさいな。2度。待って、2度違うよ、もう皆さん23度にしましょう、部屋の中を。そうだよ、外に行っちゃったらもう種目変わってくるからね。14度。暖を取りなさい。いや、そうよね、確かに。もう冷蔵庫とかなくてもいいやん、部屋の中が2度とか。もう冷凍庫に近いね。冷蔵庫いらんよね、冷凍庫はマイナス18度なん、やばっ。冷凍庫ってマイナス 18？ やばいね、冷凍庫。なんか雪が降った日とか、もう冷凍庫やんとか言ってる時あるけどさ、気温とか全然マイナス2度とかマイナス1度とかの世界で
冷凍庫って言ってるけど、本当の冷凍庫はマイナス18度やぞって冷凍庫が言ってるよ。冷凍庫はそう言ってるよ絶対。そんなもんじゃないないよって。いや本当に私もそう思ってる時期あったから、雪降ったらえもう冷凍庫やんって、全然悪びれもそのなくね、全然違ったね、全然違った。ねえ、ちょっと変なこと言っちゃったかもしれない。まあそんなに気にしないでください。冷凍庫の実力すごいなと思って、うん、気になる。もうこれ以上説明はせんよ。この話はもう私は終わりにする。すごいんだね。確かに、なんでこんな話になったんだろう。なんでミラーボール。そう、でもとりあえず今はそう、意外となんか、まあこっから出たら寒いけど意外といけます。あ質問コーナーからだっけな。そう、私ねヒーターはね禁止なんですよ。本当はヒーター電気ヒーターとかつけたいんですけど、なんかそう、私がなんか危ないって、お母さんとお父さんからの禁止令が出ております。私結構そういうちょっとね、おちょこちょいっていうかドジなんですよ。あ、お父やんとお母やんがあと車の運転も、車の運転、まあでも普通にもう今はねアイドルっていうかなのでね、そういうのはまあそういうのもありますしね。免許持ってないんです、だから。そう、私ね
なんかそう。そうなんや。確かにね。そう。でもなんか運転免許証とか取るの大変そう。でも確かにちょっと怖いんだよね。運転するの。なんか U ターンとか、後ろの人が待ってるのにみたいなのとか、なんかちょっと焦ってからさ怖そう。後ろからブーみたいなされて、ブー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 ってされたりして、キャーごめんなさいってなるのがちょっと怖いです。泣いちゃうからね、私そんなされたら私泣いちゃうからね。脇に、急に脇に止めて、もうやだってなって、でも運転するしかないってなって帰るから帰れんくなる。だからまあそう、取らんでいいって言われて、私もうん、そこまで反対はない。でも普通に身分証明書として、でも今の時代なんかどんどん変わっていってますよね、身分証明書のなんか種類とかなんかありますからね。そう、マイナンバーカードとか、なんか保険証もなんかこれから変わるみたいな感じなのかな。どんどん変わっていくからな。良きですね。あ、そういうことか。身分証ね。
なんか確かに。でもなんか急にあれですよね、年齢確認とかされたりする時もなんかあるんですよね。でもそういう時ってやっぱり免許証っていうか身分確認必要ですね。あ、職質怖くない？急に見せてって言われたらめっちゃ怖い。私そんな急にそんな言われたらえなんで？確かにそういう時ってね、公式サイト見せてどうにかなるもんなんかな。あ、これです、私これですって。私これです。私これです。もし聞かれたら公式サイト見せよう。確かにね。逆に怪しまれる。全部説明しないとなの？カバン開けたら。羨ましい。確かにね。
鼻だれ歌うのいいね。これ聞いたことありませんか？ララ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 ラ荒れ地にポツンと咲いてるその花、聞いたことありますか？ああ、聞いたことあるね。ありがとうございます。じゃあ次の曲、これなんだ？ディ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 てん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 、無謀な夢は覚めることがない。私イントロどんのイントロのクイズ出すのうまいんよ。じゃあそういう企画を PR 舞台でやったんやけどさ、結構パちゃんがめっちゃちょっと下手でちょっと下手やってよくわからんかったけど、私はうまい。なんか今日もイントロ歌ってもらったけどわからんかったし、じゃあサビはって言ってサビも歌ってもらったけど分からんかった。嘘、分かりやすかった？でパちゃん全部ドゥンなんよ音が。全部ドゥンやけん。確かに千代さん、じゃあサビ行きますって言ってサビ歌ってた。なんか分からん、なんかね、どうやったかな。なんか私思ったんですけど、あ、そういうことか。なんか私がクイズ出すときに曲を決めてくださいって言われて、でもなんか曲を決める範囲が暗闇の収録楽曲と風を待つの収録楽曲の中から選んでくださいって言われて、この曲しかからしか出せないってなったら、これめっちゃ分かりやすいっていうかクイズになるんかなって思っとったけど、なんか千代さんとかが出したやつが、あの池ちゃんの曲で、え、そんなその曲が範囲えあったっけって思いよったん。今謎が解けた。それぞれ範囲違ったわ。そういうことか。やけんか、やけんみんななんか範囲違うなと思ってさ、
そういうことね。なるほど。今気づいた。もう遅い、もう遅いけど。そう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 。私の1問目の問題が流れた。その急に。マイケルさん？マイケルさんが出した問題の答えとして私の1問目の答えが流れて、あってなって、でもじゃあ次サーヤンってなって、次なんかでもこれちょっと待ってと思って、これ私が今答え、ん？イントロ問題出しても、さっき流れたもんなとか思って結構迷っ、一瞬で結構迷ったんですけど、まあ言おうと思って、これここは正直に言おうと思って言いました。そしたらね、そう、あ、千代さんがさっき流れたやつって言ってくれて、だからじゃあ2問目にしようって言ってよかった。言った方がよかったかな、いい判断だったかな。そう、一瞬でめっちゃぐるぐる回ったよ。そう、すぐに対応してくれた。私もそういう良き判断ができるようになったのか、この3年間で。範囲が違ったなら、もうそれは答えでしかないもんね。確かに。すごい褒めてくれる、嬉しい。そう、すごいしみじみとしちゃうよね。寒い寒い。最近勇気出して発言してるかもしれない。確かに。暖房つけようかな。いや、でもお風呂入って温まろうと思ってるからね。エアコンっていうのかな、クーラーっていうのかな、暖房っていうのかな。こたつ無理したい。エアコンっていうの、本当の名前は、本当の名前はエアコンの暖房。
エアコンディショナーっていうの。コンディショナーってなんかあれよね、リンスとかトリートメントとか同じやつ。調整って意味か。髪を整えるやつもそういうよね。へえ。ヘアコンディショナー。コンディションね、よく言うよ。私が時々言ってる言葉。コンディション、今日のコンディションどうとか、ね、今日コンディションいいね、悪いねって。空気はどうだろうな。いつもいい。嬉しいな。嬉しいな。確かに私いつからこんな顔半分になっただ。私いつからこんな顔半分しか出ないようになってた。確かにいつの間にか顔半分しかなくなってた。本当だね。いや、寒いからね。結構ある。そう、なんか遠い、顔が遠いなと思ってた。でも落ち着く、このこの画角この画角なんか落ち着きますか。でもそうよね。いや、わからん。私は今すごいあったかみを感じてるけどさ、これさ、なんかあの配信見るときにさ、一回ちょっとちっちゃい画面で見れるの、わかる？ちょっとポンって押したら、ちょっとちっちゃい画面で見れるみたいな。そう、プレビューみたいな。それにこれが出てきたら面白くない？ちょっと面白くない？なんかこの、あ、誰も、え、誰も映ってない、え、待って、なんか映っとる
誰も映ってん？なんか隠してみる？どう？ここタカワサヤカってやつポチって押したらこれが出てくるんよ。これで弱くない？あ、高尾坂ってあのショールームアワードであの最優秀賞2年連続のあの人がポチん？やばい、もうじわりすぎておもろい。そっとじするよね、そんなの。そんなのそっとじするよね。最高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 。最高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 。配信やばいね、こんな配信してる、やばいね。ちょっと待って、今ちょっとすごいなんか実感湧いてきた。ちょっとこんな配信してやばい、やばいなって思ってきた。これをお手本にしちゃダメです。これをお手本にしないように。すごい乾燥した。声聞けるだけで癒されるって、嬉しい。ピルエブ見た？私も見たかった。ダメですよ。あ、もう今日が終わる。だよね。寒、今体操座りした、寒かった。もう
当に今日はもう寒い寒いってしか言ってないもん。体操座り、もうここで出てきたら寒かった。ここは出てこない方がいい、やっぱり。さやのラジオ聞いてみたい。私もね、してみたい。あの、あれだ。そう、してみたい。ラジオしてみたいんですよ。ラジオとか、なんだろう、ツイッターのやつ、スペース使って、ハッシュタグでコメント募集。高尾さやかの高さやかの スペース。端っこスペース。端っこスペース。というわけで、1位からコッペさん、みつるんさん、ミッドナイトシュガーさん、フジポンさん、立花隼人さん、ボンちゃん、いわちゃん、犬ちゃん、タンタンさん、いくごぴょんぴょん、ロックオンさん、 F 渋谷さん、ワッキーさん、ケンタロウちゃん、ユウさん、まさきさん、まさとしさん、ホタテ様、二の丸さん、大西くん、リンさん、餃子パンさん、あおちゃん、としささん、たかのりさん、らくらくさん、メガバイトさん、五十アップくん、あ、上がってる、ガッちゃん、サンパチさん、こぶやきさん、せいやんさん、エビスさん、ちくわドーナツさん、ありがとうございます。なんか今思ったけど、これからいつ暖かくなるんだろう。ありがとう。全然暖かくならんね。2月だもんね。2月は暖かくないよね。え、明日最低マイナス1度だって。しかも7時に。8時も。キャー、明日寒いよ。なんか7時8時にマイナス1って、キャー。
マイケルがサヤの話をしています。嬉しい。落ち着いてるのが好き。嬉しい。そうなの、マイキューさんはね、そうなんですか。サバサバが好きってこの前言いよったけん。グヘヘグヘヘヘヘって笑ってる。私たわいのない話をするのが好き。朝ラーメン行きましょうって言ったね。え、ほんとだね。ほんとにお決まりさんともこんなに確かに仲良くなれる日が来るとは。一番最初にけしゃなラッパーやんとして接した時は思わなかったですね。けしゃなラッパーやんとして二人となんか接した時はね、なんかそう、二人のすごい雰囲気とか空気感をね、独特だなとは思ったんですけど。いや嬉しいなあ、ほんと。うん、確かに確かに。消せないラッパーや。何でそりゃ。ラッパーや。ジラってきた今。そうなの？嬉しい。サヤラップ。なんかそれ懐かしい。サヤラップとか。ヨーヨー、あー、タカオと書いてサヤカと読む。もうね。タカオと書いてサヤカと読む。サーヤン登場。ここに誕生。今日の誕生日は二人いた。今宵も月は昇り、明日の気温はマイナスワン。
は。よう。よよ。そんな我らがワンチーム。ワンチームでチームワン。チームは一つ。私は一つ。押すしかないやん。おやすみやん。ヘイプシュー。バイバイ。